2013年、巷と満館食家を騒がせた大人気アニメキルラキルがついに対戦アクションゲームになって登場。対戦格闘ゲームを数多く手掛けるアークシステムワークスと、原作アニメを制作したアニメーションスタジオトリガーが殴り合いながら開発した意欲作。アットホームで殺伐とした開発現場はまるで本能寺学園。それじゃあ早速キルラキルザゲームイフを紹介していくね。このゲームには原作で大暴走大活躍した総勢10キャラクターが参戦。それぞれの戦闘スタイルでゲームでも大暴れしちゃうよ。原作で見たことあるアクションもそうじゃないアクションもたくさんあって、アニメでも見られなかったあんなところが見えちゃうかも。うひょー。ゲームのルールはとってもシンプル。とりあえず殴り合って相手の体力ゲージを先にゼロにした方が勝ち。キャラクターごとに違った戦い方ができるからいろいろと試してみてね。もちろんお気に入りのキャラクターで遊ぶのが一番のおすすめだよ。それともう一つ、このゲームには決意表明演説というバトル中に舌戦を繰り広げる原作のシーンを再現したシステムがあるんだ。私はこの世界の全てと戦い、全てを作り直す。なんだかよくわからないけど、なんとなくキルラキルっぽい演出になってるよ。キルラキルは大好きだけど対戦ものは苦手なんだよなと、お呼び腰になっているそこの君、心配はいりません。本作は簡単な操作でかっこいいバトルを楽しめる親切設計だし、まったりとマイペースで遊べる一人用モードも充実してるんだ。一番のおすすめはストーリーモード。まるでアニメの続きを見ているようなストーリーモードは原作の脚本を手掛けた中島和樹さんの書き下ろし。ストーリーモードでは要所要所でバトルが発生。通常の1対1の対戦だけではなく、多数の敵と戦う特殊なバトルもあるよ。ストーリーモードの冒頭では対戦に必要な操作やシステムを習得できるチュートリアルを兼ねているので、ぜひ遊んでみてね。プラクティスモードには対戦格闘にはおなじみのトレーニングモードはもちろん、次々に現れる敵をバッタバッタと切り倒していくカバーズチャレンジなどのゲームも楽しめるよ。ギャラリーモードではゲーム内の BGM やボイスを視聴できるサウンドテストをはじめとして、保存した対戦の記録を再生することができるリプレイや、オリジナルのジオラマを作って遊べるデジタルフィギュアモードもあるよ。好きなキャラクターを絡ませて遊んでみてね。そんなこんなで本作はストーリーモードを中心に、対戦格闘ゲームが苦手な人でも気軽に楽しめる一人用モードも充実しているのでご安心ください。私にかかりゃざっとこんなもんよ。それでは次にオンラインモードを紹介するね。まったり対戦したい人も俺つえーしたい人にも快適な設計になってるよ。腕試しの真剣勝負をしたいときは対戦の勝敗結果が記録されるランクマッチで遊んでね。ランクマッチの結果はランキングモードに記録されるんだ。ランキングモードでは他のプレイヤーの対戦リプレイデータをダウンロードすることもできるよ。ダウンロードしたリプレイはいつでも鑑賞可能。他のプレイヤーの動きを見て上達の参考にしてね。プレイヤーマッチは専用のルームを作って仲のいいプレイヤーとゆったりと楽しめるよ。ルーム内では対戦はもちろん、キャラクターになりきって会話が楽しめる定型文チャットもあるよ。専用のボイスも再生されるのでコミュニケーションに活用してね。まだまだ紹介したいことはたくさんあるけど疲れてきちゃったからおしまい。キルラキルザゲームイフはプレイステーション4と任天堂スイッチ、スチームにて2019年7月25日発売。パッケージイラストは原作のキャラクターデザインすしおさんの書き下ろしだよ。初回生産版には大人気キャラクター喧嘩部特化型満館色マコのアクリルキーホルダーが付属。原作のグッズデザインを手掛けるマゴさんによる書き下ろしだよって自分で大人気って言っちゃった。さらに豪華な3大特典が付属する限定版もご用意。限定版のパッケージイラストもすしおさんの書き下ろし。特典1つ目はキービジュアルやキャラクターの設定資料がまとまったフルカラーの豪華ブックレット、
キルラキルザゲーム IF オリジナルアートブック。特典2つ目はゲームのオリジナル楽曲を余すところなく収録した音楽 CD キルラキルザゲーム IF オリジナルサウンドトラック。特典3つ目は原作でもおなじみ私マンカン色マコをモチーフにしたマコロッケスクイーズ。ふにふにしていて気持ちいい手触りだよ。というわけでキルラキル初のゲームキルラキルザゲーム IF は多分きっと間もなく発売。お楽しみに。そしてそして発売後にも追加プレイアブルキャラクターが参戦。気になる追加キャラはこいつらだ。二つ、いいことを教えてもらう。一つ、俺たちはまだ戦える。二つ、最後に這いつくばるのは君の方だ。リュウコちゃん、私、手先の欲に目がくらんじゃったよ。今の私は、本能寺学園喧嘩部部長、万感色マコなのです。